なるのを確認できればね。おはよう。綺麗になる。これタンクアップってやるって。
じゃあコンプレッサーありますよ。4000? 4000円。牛との方すいません、軍手いくら？軍手いくらですか？お客さんのお父さんがいやいろいろちょっと見てるんですけどね、まあ、こういうところだから自分も買う時にいいからそれ4500円。はいはい。200円。紙切り。
見えないよ。すいません、釣り線が足りない。